トータルウォーウォーハマー2、ハイエルフのティリオンでイントロダクションをプレイしてみます。今回はチュートリアルですので、左上に解説キャラのおっさんが表示されています。白地に青い紋章の軍旗のやつが主人公、ローさんのティリオンです。紫の軍旗のやつが敵で、エクセス教団のサレスというやつらしいです。早速ですが何をすればいいのかわからなくなりました。画面のあちこちをクリックしたり、ポイントしたりしていますが別に何も起きません。行き詰まりました。何か教えてよ、おっさん。とりあえず左向きの矢印をクリック。素早い軟化により増援を得たが状況は悪い。見てみなさい。聞き逃した一つ前のナレーションを聞くためのボタンだったようです。ここでようやく黄色い文字での指示に気づきました。カメラを注目点に移動させろとか言っています。どうやらこの黄色の丸が注目点らしいですね。地図を少しスクロールさせてみたら次に進みました。簡単に言うと、その紫の軍旗のやつが敵だよ。それは分かったんですが、どうすれば進みますかね？ああ、なるほど。黄色の丸がカメラの中央に来るようにすればいいんですね。その辺、丁寧に説明してほしかったな。プリンス・ティリオン、今はパーフェクトな時に攻撃。Select your army first. Good. Now, issue an order to engage. 簡単に言うと、その紫の軍旗の敵を倒しなさい。とりあえず自軍を選択して、敵軍を右クリック。とりあえず部下どもに支度をさせます。下の方でチカチカしているボタンをクリックすれば、良いみたいです。戦闘シーンに移行するようです。何か読み込み始めました。と思っていたら、どうやらカットインの準備だったようです。超高絶を聞き終わると、軍が初期配置されました。まずは周囲の様子を調べなさい。まあまた、あの黄色の丸なんだろ。要するにさ、部下たちは敵を倒すか、さもなくば、しかの覚悟だそうです。そんなことはないと思いますけどね。とりあえず黄色の丸のところまでカメラ視点を移動させます。The hills and valleys of this place conceal the enemy's whereabouts, my lord.丘の上だと周囲がよく見えるぞ。それは子供でもわかるだろ。で、次は何すればいいんですか。ああ、今度はあそこにカメラ視点を移動させればいいのね。キー操作だと深くは変えられないので、マウス中央ボタンを使いました。君主が近くにいると士気とか上がるよ。まず自分が軍の方に移動しないといけないらしい。いよいよ戦が始まるらしい。全軍を選択して前進させなさい。なかなかかっこいい感じで進んでいますね。The enemy come into sight, my lord. We have caught them by surprise.Advance quickly before they can retreat. Sword of the Asur. 敵軍の様子が見えました。どうやら川を渡り始めるところのようです。丘の上に陣取っていますが、これは進めという指示ですかね。You intend to give battle, Prince Tyrion. Send your elven warriors into attack. Show the enemy no mercy.
とりあえず敵軍の中央をクリックしたら、全軍が真ん中により集まってしまいました。おっさんの指示通り、個別に指示し直します。しかし間に合わず、白兵戦に入ってしまいました。今のところ攻撃指示しかしていませんが、防御モードだとか、停止だとか、いろいろ指示できるようです。マウスオーバーで様子が見れます。敵が崩れ始めました。おっさん、嬉しがって解説してます。しかし、今しがた蹴散らしたのは雑魚だったようです。もっと大勢やってきました。坂の上に陣取ると有利になるぞ。そりゃそうだろ。とりあえず坂の上に全軍を進ませます。向こうの方が数多いし、本当は帰りたいんですけど。Allied forces approach Tirion. See that some amongst their number carry bows. They will be able to rain arrows upon the Druki. お、旧兵の増援が到着したようです。少しやる気出てきた。The reinforcements now fall under your control, my lord. Move the infantry. 射程内に入ったら自動的に撃つぞ。ぜひそうしていただきたいですね。言うまでもなく。側面を突かれたり、背後に回られないように。素敵なアドバイスありがとう。でも、それくらいはわかります。雨のような先制射撃を食らいました。狙われたユニットはいきなり大損害。Understood. ようやくこちらの旧兵も応射し始めました。The enemy are nearly upon you, my lord. Be sure to make your presence felt in the coming battle. You have many abilities to rally and empower your troops. Now is the time to use them. 君主は回復や強化の能力を使えるぞ。早く言ってよ。出せるのは死守命令だけです。大日本帝国陸軍かよ。しかもクールダウン、結構かかりますね。再びカットイン。味方の援軍として騎兵が到着したようです。しかも敵の背後という甚だチュートリアル的な展開。早速わらわらと突撃させます。味方の損害を見てみると、槍兵は半数が死亡していますが、旧兵は無傷です。槍兵は白兵専用員だから仕方ないとはいえ、人生って不公平ですね。どうやら戦闘は終わったようです。終わった割には読み込み時間が長いようですが、宝箱ゲットしました。資金1101とのこと。捕らえた捕虜48名は好きにしていいらしいです。選択肢は3つあって、
それぞれ効果は異なります。Deliver them to their ancestors. Kill them all. Slaves are always useful. Let them go. よくわからないときには、とりあえずお金に変えておく。これ常識。Your forces are weary from battle.Yet they still retain some strength to march on. See for yourself.